ただいまから高崎健康福祉大学高崎高等学校硬式野球部群馬県県民栄誉賞顕彰式を執り行います。顕彰状、高崎健康福祉大学高崎高等学校硬式野球部第96回選抜高等学校野球大会において優勝を遂げ、その活躍は群馬県民に勇気と希望を与えた。ここに群馬県民栄誉賞とを贈り、長くその栄誉を伝える。令和6年5月2日群馬県知事山本でした。幾多の強豪との戦いを勝ち抜き、ついに手にした全国制覇という栄光は、選手の皆さんによる毎日の努力の積み重ね、そして学校関係者や選手のご家族の献身的な支えが実を結んだものであり、心から敬意を表する次第であります。この偉業は私たちに大きな夢と感動を与えてくれたものであり、県民の誇りとするところであります。群馬県ではその功績を称え、県民栄誉賞を贈呈させていただくことといたしました。野球部の皆さんにおかれましては、この栄誉を胸にこれからの人生を力強く切り開いていかれることを期待いたします。本当に群馬県の皆様に応援してもらいまして優勝できました。本当にありがとうございました。本日はですね、この賞を受けて本当にありがとうございます。この賞にですね、恥じないようにですね、今後も高校生らしい爽やかな野球部を作りますので、今後とも応援よろしくお願いします。本日は誠にありがとうございました。本日はお忙しい中、多くの方々にご出席いただいて、本当に感謝しています。そして群馬県民栄誉賞という、素晴らしい賞を受賞することができ、大変光栄に思っております。群馬県初の優勝することができ、自分たちにとっても、群馬県民にとっても誇りある、ことができたと思っています。自分たちはまた夏甲子園で、優勝して、春夏連覇をして、今度は夏の優勝旗を群馬県に持って帰ってきて、またこのような賞をいただけるような、活躍をしていきたいと思いますので、これからも応援よろしくお願いします。感謝状、高崎健康福祉大学高崎高等学校吹奏楽部殿、第96回選抜高等学校野球大会において貴校硬式野球部の優勝の原動力となる応援は素晴らしいものでした。ここに深く感謝の意を表します。令和6年5月2日群馬県知事山本でした。感謝状、高崎健康福祉大学高崎高等学校チアリーディング部のおめでとうございます。素晴らしかったです。感謝状、高崎健康福祉大学高崎高等学校応援部どの素晴らしかったです。ありがとうございました。